ごきげんよう、山口あきです。今日はですね、皆さんに新作の T シャツを今日はですね、皆さんに報告があります。それは今着ているこの T シャツを作りました。はい、ということでね、今回ですね、新しい T シャツが出来上がりました。こんな感じです。 Z キー、曲実キー、後ろにも字が Z と書いてあります。見えますか？見えてる？見えてる？はい、ということでね、今回ですね、新しく T シャツを作りました。今日はその紹介をしたいなと思います。今私が着てるのは Z キーで、まあサイズが L です。で、男女まあ、共にね、もう S、M、L、LL とかってサイズがあるんですけど、結構幅広くありますので、その辺は皆さん のお好みに合わせて、入力するところがあるので、ぜひ そちらでサイズを合わせてみてください。私が着てるのは L です。で、L って言ってもね、結構ちょっとダボっとした感じでね、立ってみるとこういう中に細いスパッツを履いてこんな感じで着たりもしてるんですけど、ちょっとごめんなさい、見にくくて、こんな感じで着たりしてるんですけど、私は結構ダボっと着ることが多いです。ライブで歌う時も結構チュニックみたいな感じで着てることが多いです。動きやすいから理由はそれだけ。はい、でもまあピチッと着るのもいいのかなと思うんですけど、私がピチッと着るとまあ S とかになるんかな。でも S やったらなんかちょっとなんか体のラインが気になるなって思ったら M かL が、女性は、私は156センチなんですけど、おすすめです。はい、で最近ですね、小さなお子様からの、問い合わせというか発注ご注文がありましてですね、その時もまあ綾吉商店っていうショップなんですけど、皆さんまた概要欄に載せとくのでチェックしてみてくださいね。綾吉商店、その問い合わせの中にお子さんが着るようなサイズ、本当にちっちゃなサイズなんですけどのご注文があって、相談がありまして、それはこちらでも対応できる部分は対応させていただこうと思って、小さなお子さんの T シャツに印刷することは可能です。なのでサイズや、そのデザインだったりとかっていうのを、まあ、メールだったりとか、そちらの綾吉商店 の問い合わせの方にご連絡いただければ、こちらで対応させていただくので、その辺もよろしくお願いします。可愛いですね、ちっちゃいね、日の丸図の T シャツをねご注文いただいて、親子で着ていただけるなんてほんまに幸せですねですはい、ということで、今私が着ているのは Z 着なんですけれども、いろいろその他あります。こういう戦艦です。戦艦にもちゃっかりこうしっかりね、菊の御紋と旭日旗が印字されています。このタイプのものはですね、後ろの背中に旭日旗が入っています。で、これね、私全部手書きなんですよ。これデザイン私が考えました。あんまりね、こうかしこまるっていうわけではなく、こうラフに着てもらえるようなイメージで作りました。で、もちろんね、こういう日本の国旗だったりとか、ね、旭日旗とかっていうのはすごく敬意を払って私たちの心の中で輝いてる、ひらめいているものだと思うんですけど、やっぱりこう一般の、一般の方々にもね、馴染みやすいような気持ちで、馴染みやすいように、まあ、柔らかく着てもらえるんじゃないかなと思って、こういうデザインにしてみました。はい、次はこちら、黒なんでね、ちょっとロックみたいな感じですけど、こう後ろに旭日旗がバーンとで戦艦があって、でこういう感じで、なんか結構ね、これはね、あんまりこう黒なんでね、ロックな感じでかっこいいんじゃないかなと思いますね。この辺、この T シャツもおすすめです。で、まあ、色違い、まあ、白ですね。白、これもすごく素敵ですよね。私このデザイン好きです、意外で。後ろにこうやって旭日旗も入っています。まあ、最後これ、いろいろあるんでね、よかったら見てもらえて、ちょっとね、私洗濯したりとかしてね、ちょっとシュワシュワシュワなってすいません。これもドーンと旭日旗のデザインです。あ、これ気に入ってんねん、可愛くないですかね。はい、で後ろには戦艦マークです。
はい、でね、こういういろいろとデザインで作ってみたんですけども、この、T シャツが出来上がった時にインスタライブ、ちょっと待って前髪が、インスタライブではね、皆さんとライブしながらこう紹介はさせていただいたんですけど、 YouTube ではまだ紹介してなかったなと思ったので今、急遽撮っているんですけど、ぜひ皆さん一緒にお揃いで着てもらえたら嬉しいなって思います。この T シャツを着ることで日の丸図が一致団結するという、そんな気持ちも込めてですね、ぜひ一緒に着てもらえたら嬉しいなと思います。どしどし、ご購入お待ちしております。そして最近ですね、旧ツイッターで、まあ、今 X のアプリの方でですね、新しくアカウントを作りました。日の丸図っていう、すぐわかると思いますアイコンで、なので、ぜひ、そちらの方も、フォローしていただけたら嬉しいです。ネット情報もろもろの、情報はですね、概要欄に、貼っときます、書いときますので、ぜひそちらから飛んでいただけたら嬉しいです。もちろん山口彩希の、個人のアカウントの方もインスタ、ツイッター、X、Facebook はね今いっぱいいっぱいなんですけど、その他、YouTube のチャンネル登録もぜひよろしくお願いします。山口彩希で全部統一してやっています。ということで、これもね今 T シャツなんですけど、これから、冬になってきて寒くなってくるので、パーカーとか、まあ、厚手のものもまた、商品化できたらいいなと思ってます。あとキャップとかね、リストバンドも販売してるので、グッズもですね、 CD ももちろん、その辺の詳しい、グッズ等は、またあやきち商店をご覧いただけたらなと思います。気に入ったのがあればぜひ一緒に行きましょう。はい、ということで今回は、T シャツができたよっていうお知らせでした。皆さんと一緒にこれからも、日本の音楽、また日本の心を、届けていくことができたらいいなと思います。つながってつながってつながって、未来の子どもたちが笑顔で過ごせれるように私たちも頑張っていけたらいいなって思いますよね。ということで今回もご視聴いただきましてありがとうございます。また今ちょっとバタバタしてまして、なかなか動画が上げられていませんが、できる範囲で上げていこうと思いますので、ご視聴いただけたらと思います。それでは今日もご視聴いただきましてありがとうございます。山口彩希の動画でした。はい、ということで、ぜひ皆さんチャンネル登録お願いします。じゃあそんな感じでした。ぜひ買ってね。山口彩希でした。あばよ。